どうも、激辛ジョニーです。今日もみんなの心に火をつけちゃうぞ。やってきました。はい、というわけで今回ですね、鹿児島県鹿児島市にあります、ラーメン屋さんタンポポさんにやってまいりました。今回ですね、こちらの人気メニュー麻婆麺の激辛メニュー3辛に挑戦していきたいかなと思います。で、一応ですね、こちらの麻婆麺、一応ね、1辛、2辛、3辛と分かれてるんですけども、もうね、1辛でもう十分、もう結構ものすごいえげつないぐらい辛いということで、このね、2辛、3辛以降に関しては、まず1辛を、ね、食べてもらう、完食しないとこの2辛、3辛というものに挑戦できないんですが、今回、特別にね、3辛に挑戦させていただくことになりました。使っている唐辛子はですね、スコーピオン、はい、トニダードスコーピオンでね、過去にギネスに登録されたね、超激辛唐辛子を使用しているということでね、いやもうね、食べる前からもうちょっと緊張しております。はい、もうそわそわしてます。早速行った人の感想を見ていきましょう。鹿児島の激辛ラーメンといえばタンポポの麻婆麺。昼の3時頃食べましたが、まだ胃が熱いです。本日は2辛を食しました。個人的にこの麻婆麺の2辛ですが、ココイチの8辛から10辛相当だと思います。スコーピオンが入ってます。鹿児島に来たらお試しをということでね、2辛の時点で、ココイチの10辛相当の辛さということでね、これは強烈ですよ。これはもうシャレにならないですよ。ということでね、今日はね、もう視力を尽くしてこのタンポポ撃破していきたいと思います。それでは行きましょう。レッツゴー。あ、来たー、来ました。こちらがタンポポ麻婆麺3辛ということで、うわ、いただきます。さあ、麻婆麺3辛お手並み拝見ですよ。ということで、ちょっとやばそうな匂いしかしてないですけども、なんかこれご飯と卵は、なんかこうセットがおすすめということで、ちょっととりあえずね、ちょっと外してもらう。これは救済措置ということで、ね、最後の取り入れということで、やばかったらこれちょっと使うということで、じゃあまずスープからいただきましょう。いってらっしゃいと。怖いな。危険だ。すごい、もうね、これ麻婆ですから、見ての通り全然この熱が冷めにくいところで、辛いプラス熱い、そしてこの麺にね、この辛い麻婆が絡みついて、これは強敵だ。やばいな。ちょっとよく冷ましていこう。はい、じゃあ行きましょうね。これ強烈、マジでやば。
辛いですね、これ。喋っても大丈夫なんですか？はい、あ、全然大丈夫です。マジで辛いですね、これ。辛いですよ。いや、もうトップレベルに辛いです。あ、でもちゃんと美味しいです。で、これ北極も食べました。あ、食べました、食べました。北極はこんなに辛くないです。北極は一味唐辛子なんで、こっちスコーピオンじゃないですか。あ、一味唐辛子どんだけ足しても別にそこまでこう、やばパンチ力が違います。
前立腺炎に炎症が出てきて高熱が出て本当に今はもうあの自宅療養みたいな感じで何なんでしょうね。いや、もともとはあの石が途中で引っかかって痛みが出てそこから引っかかりをつくったら次行動したら方向に行ってでよく調べたら前立腺が大きくなっていてそれが原因です。スープを飲みましょう。この激辛バトルにケリーをつけたいと思います。えぐい、マジで辛さがえぐすぎる。あーこれはどうだ。
ごちそうさまでした。それでは辛さレベルの発表していきましょう。タンポポさんの麻婆麺3から辛さレベルじゃらららじゃん辛さレベル9です。おはようございます。9です。いやー本当にね、もうトリニダードスコーピオン、過去にね世界一辛い唐辛子としてギネス登録されたね、スコーピオン、はい、これねとんでもない、とてつもない辛さです。はい、もうねちょっと、口の周り、そしてねちょっと胃袋がねぐわーっとこう熱くなってくるような感じです。チャレンジする際はですね、事前に、ね、牛乳とかヨーグルト、そういった乳製品を摂取してから臨む方がいいかなと思います。これねマジで破壊力抜群、えぐい、うん、まあでもね辛さは強烈ですけどもちゃんと、美味しいです。うん、味はねちゃんと美味しく、食べれてるんで、まあおすすめの辛さはね普通に辛くない、別にね別に激辛ラーメン屋さんではないので、普通のラーメンとか、辛くない料理もあります。はい、まあ今回ねマーボー麺、3回食べましたけどもマジで強烈だ。はい、強烈すぎた。いやー鹿児島にもねこんな激辛メニューがあるとは、知らなかったですけども、全然ちょっと話変わりますけれども、これでね、この九州遠征これで最後ということで、今年ね密かにちょっと僕はですね激辛、47都道府県全国制覇ということで、密かにちょっと、目標を立ててまして、これで残すところ、沖縄と北海道、このね、2つの都市になりました。うん、まあねちょっと今年に行けるかどうかわかんないですけども、残りのねこの北海道沖縄に目指して、日々激辛精進していきたいかなと思います。はい、ぜひ応援よろしくお願いします。シンプルにシンプルに応援よろしくお願いします。はい、動画拡散してください。はい、というわけで本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。激辛ブログ、ツイッター等々更新してますのでぜひフォローの方よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。ありがとうございました。